皆さんこんにちは、マイプラチャンネルです。今回もご視聴ありがとうございます。さあ今日はですね、弁久さんからちょっとね変わったスピーカーをねレビュー用に提供していただいたのでご紹介していきたいと思います。それがねこちら、これねテレボロ U と読むらしいんですが、一応 Bluetooth スピーカーという範疇に入るんだと思うんですけれども、学習用スピーカーらしいんですね。で、弁久という名前を聞くと多くの方がパソコンのモニターのメーカーさんというイメージがあると思うんですが、実はですねこのチャンネルでももうだいぶ前になるんですが、今ここで使っている学習用の照明スタンドなんかも作っておられまして、で今回はねこういった外付けの Bluetooth スピーカーですね、しかも学習用のスピーカーということで、なかなかね面白い製品を作る会社でもあるんですよね。で、学習用のスピーカーって初めて聞いた時に僕はどういったものかちょっとね想像がつかなかったんですけれども、なかなか優れた機能を持ったスピーカーらしいので、僕もですね使うの楽しみにしております。それではね早速開封していきたいと思います。はい、ではね開封していきたいと思います。まあ、パッケージがねすごく綺麗ですよね。で、側面にねこの製品の特徴、こういったアイコンで紹介してくれておりますけれども、かなりね多機能なスピーカーみたいなんですよ。なのでまずはね開封して、その後じっくりと取扱説明書を読んでいろいろと実験していきたいと思います。では開けていきましょう。はい、では開けますね。よいしょ。まずですね紙類ですね、これはクイックスタートガイド、そしていろいろと解説がありますが、しっかりとね日本語対応してくれた取説がついております。はい、あとでねじっくり見たいと思います。はい、それからケーブル類ですね、まあ多分これは電源充電用だと思うんですが、 USB タイプ A to C のケーブルが1本、そして AC アダプターですね、充電器がついております。こちらは USB-A ポートですね。はい、さらにこういったオーディオケーブルですね、 3.5 ミリのケーブルがついております。はい、で開けますと、お、実際のスピーカーが入っておりまして、あ、結構ずっしりと重いですね。はい、ですごくね丁寧に梱包されていますが、これ開けていきます。ではオープン。おお、綺麗。あ、このねスピーカーの前面メタリックなんですね。あ、めっちゃ綺麗で、まあ、基本的にはね白を基調としたデザインなんですが、前面がこのねメタリックブルーで覆われているというようなスタイルですね。で、後でね、細かいデータですね、それから機能は見ていきたいと思いますが、何でしょうね、カメラっぽいものがついてますね。それからスピーカー上部にいろいろねスイッチが集中しております。はい、ということでね、とりあえず開封しました。かなりね多機能な製品らしいので、これからですねじっくりと取説を読み込んでいろいろと使ってみたいと思います。で、使ってみた上で動画後半でね解説していきたいと思います。はい、開封シーンからね約2週間経ちまして、その間このねトレボロ U を使い込んでみました。で、ここからはまずは諸データを紹介、そしてその後ですねいろんな機能がありますので、一つ一つその機能を紹介、特徴をねお伝えしていきたいと思います。はい、まずね諸データですけれども、サイズですが横が 174mm で、高さが 95.34mm で、奥行きがですね 81.36mm で、重さが約ね 760g になっています。で、バッテリー内蔵で連続再生可能時間が約12時間で、横から見てもらうとややね上側に向いてますよね。12度上に向いていますので、机にですね置いてちょうどね自分の方にスピーカーが向いてくれるという角度になっています。はい、またね前面にスピーカーが2つ入っているんですが、ここですね、この黒いのが赤外線センサー、距離をね測ってくれるもので、左側のこのシルバーのもの、こちらがですねマイクになっています。で、この2つについては後でねまた触れたいと思います。はい、あとね背面のここの扉にオーディオジャックがあるんですけれども、このスピーカーですね基本的に Bluetooth 接続で使うもので、もしね有線で接続する場合はアナログなんですが 3.5 ミリオーディオジャック、これを使って接続します。で、こちらにですね USB タイプ C ポートがありますが、これは充電用ですのでデジタル接続はすることができません。ちょっとねここは残念な点だと思います。はい、で、ここからですね操作方法も含めて機能紹介していきたいと思いますが、このスピーカーね全ての操作が
このねスピーカー上面にずらっと並んでいるボタン、ここでできます。で電源ですけれども長押ししてこれでつながります。で切るのも長押しですね。はい、で電源を入れた後もうね Bluetooth iPhone に登録していますので今ポロンとなりましたが、これでね接続が完了になっております。はい、で今からね紹介していく機能たくさんあるんですけれども、まずねこのスピーカーなんといっても3つのね音声モードがあるというのが最大の特徴だと思います。でそれについてね詳しく説明していきたいと思います。で3つのね音声モード切り替えはここですね。この顔のマークのあるボタン、ここにインジケーター LED ライトがありますけれども今点灯していません。点灯していない状態で音楽モードになっています。でこれを1回単押しして LED ライトがつきましたよね。これが動画学習モードで、もう1回押してやると LED ライトが点滅になります。でこれがライブ学習モードになります。はい、で3つのモード、まず最初に音楽モードなんですが、著作権フリーのね音楽を iPad Air 4、それから MacBook Air、M1 MacBook Air ですね。そしてこの BenQ さんのスピーカーでそれぞれね流してみましたので、まずはねそれを見て音の違いを感じていただけたらと思います。それではねどうぞ。はい、いかがだったでしょうか。音の違いお分かりになったでしょうか。まあ、先ほどの映像の、ね、音ね、このロードのワイヤレス Go 2で集音しましたので、ちょっとね動画越しでは伝わりにくいところもあるかもしれませんが、それでもね結構はっきり違いが分かったんじゃないかなと思います。で音のね比較のために使用した iPad Air 4、タブレットとしてはですねまずまず音がいいかなというようなデバイスだと思います。それから M1 MacBook Air ですね、これに関してはノートパソコンにしては結構音がいいと僕は思っております。しかしながらですねやっぱり持ちは持ち屋で、そこと比較すると全然やっぱりね音質が違うんですよね。で僕が生で聞いた感想ですけれども、このスピーカー全音域にわたってバランスがいいなという感じを受けました。で高音がねすごく抜けるとか低音重低音がどんどん響くとかそんな感じではないんですよ。なのでもしかしてね音楽を聴くようにもこのスピーカー使いたいんだという方にはですねちょっと音楽再生には物足りないかもしれません。ですが実際に僕はそばで聴いていて、タブレットやノートパソコンのスピーカーと圧倒的に違うなと思ったのが音の解像度です。このスピーカーから流れてくる音に関しては楽器一つ一つの音の違いが分かるんですよね。まあこの実験ね、タブレットやノートパソコンのスピーカーと比較するのはどうなのと思われる方多いでるかもしれませんが、今現在ですねタブレットやノートパソコンで音楽を聴いている、あるいは映画を見ているという方にとってですね、このスピーカーを使うとさらにねこれだけいい音で聴けますよっていうのを知っていただくためにちょっとねこういう動画を作ってみました。いかがだったでしょうか。はい、次にね動画学習モードです。このスピーカーの本当にねこのスピーカーらしいところをお伝えしていきたいと思いますが、このね動画学習モードっていうのは人の話し声ですね、これを強調してくれる、
はっきり聞こえるようにしてくれるというモードで、特にね、語学学習のリスニング学習に向いているモードになります。で、人の声を強調してくれるということなので、まずはちょっと著作権の関係もありますので、僕のライブ配信の映像音声を撮ったもの、これをね見ていただきたいと思います。どうぞ。はい、皆さんこんばんは、マイプラチャンネルのライブ配信、なおずば気ままにいい夜でございます。第123回ですね、0123と並んでおりますけれども、1週間、いかがお過ごしだったでしょうか。あのね、さすがに、四国といえども、まあ、ここは四国なんですけども、寒いです。今日はもうめちゃめちゃ寒くて、今シーズン、あの、まあ、昨日からですね、あの足元に、カメラに映ってないですけども、ヒーター置いております。はい、で、まあ、あのヒーター、ファンヒーター回ってますので、ちょっとね、あの雑音というか、あの音がねマイクに乗るかもしれませんけれども、まあ、ご容赦ください。はい、ノイズキャンセリングのマイクをね、あ、そっか、こういう時に使えばいいんですね、うん、今度また使ってみようかなと思いますけれども、この番組は番組というほどでもないですけれども、ですね、デジタルガジェットネタが好きな方々が集まって、まあ、酒でも飲みながらゆるりとお話ししませんかというだけの、あの本当に気楽に参加していただきたい番組なんですけれども、今週の、木曜日まで、1日ですね、12月1日まで、はい、いかがだったでしょうか。はっきり違いが分かったんじゃないかなと思います。で、音楽モードで再生するとやっぱりね、話し声がちょっとこもるんですよね。で、それに比べるとパチッと動画学習モードにボタンを切り替えた瞬間に、僕の声がカラッとしたね、非常に聞き取りやすい声に変わったのがお分かりになったと思います。で、今のは僕がね、まあ、ベラベラと喋っている音声だったんですけれども、で、うちにですね、何か語学学習リスニング用の素材ないかなと思って探したところ、これがあったんですね。デュオセレクト、これの CD がありましたので、これをですね、ちょっと聞いてみました。で、これも著作権の関係で聞いていただくことできないんですけれども、僕が聞いた感想をお伝えすると、これをね、朗読している人、男性の方も女性の方もおいでるんですが、特に、ね、男性の声が聞き取りやすくなりました。あの男性の声ってね、結構低いじゃないですか。で、低い音って割とこもって聞こえるんですけれども、あのこちらのスピーカーで聞くとやっぱりね、カラッとしたはっきりとした音になるんですよね。それから英語って日本語にはない独特の発音があるじゃないですか。ちょっと僕は専門家じゃないので何ていうのかわからないんですが、例えば下唇に上の歯をちょっと近づけてフッっていうような音とか、あるいは空気音っていうんですかね、スッっていうような抜けるような音、こういうのがあるじゃないですか。しかも何種類かあるんですよね。で、その違いがですね、日本人にはかなりね、苦手なものになってると思うんですけれども、このスピーカーだと違いがね、聞き取れるんですよね。これはちょっとね、びっくりしました。で、タブレットのスピーカー、パソコンのスピーカー、それから普通の一般的なスピーカー、さらにこの BenQ さんの語学学習モードですね、これの音の違い、 BenQ さんの公式サイトで掲載されているものがあるので、ちょっとね、それを聞き比べていただきたいと思います。Daisy loved her husband. Her husband loved Daisy. They were in love with each other. She wanted to give him a birthday gift. He was going to be 50 years old next month. She wondered what to give him. Daisy loved her husband. Her husband loved Daisy. They were in love with each other. She wanted to give him a birthday gift. He was going to be 50 years old next month. She wondered what to give him.はい、どうだったでしょうか。まあ、公式サイトなのでちょっと強調してやってるんじゃないと思われる方おいでるかもしれませんが、実際に流して聞いてみると本当に聞き取りやすいので、これね、ぜひ試していただけたらと思います。はい、3つの音声モード、あともう1つライブ学習モードですね。で、このモードはですね、人の声をとにかくはっきりともう浮き上がらせるというようなモードで、
ビデオ通話とかオンライン会議時に相手側のマイクが拾う雑音とかエコーとかですね、こういったものを消すという機能があります。でかなりね、人の声をもうとにかく抽出するというか強調して出力してくれるので、ちょっと面白かったのはこのモードで映画を見てみたんですよ。そうすると BGM とか効果音が消されるんですよね。で役者さんのセリフだけが浮かび上がってきます。まあ、遠隔授業を、ね、受けている学生さんとかリモートワークでリモート会議をよくされている方、相手側の音が聞き取りづらいっていうことよくありますよね。ちょっとその雑音なんとかしてよとかいうのがあると思いますけれども、そういった時にね、非常に力を発揮してくれるモードだと思います。でまたこのライブ学習モードの時にはここですね、マイクがオンになります。でこのね、マイクの性能がどれぐらいのものなのか、これもですね、このスピーカーを今撮影している ZV-1 に有線でつないで録音してみましたので、その映像をね、ご覧いただきたいと思います。マイクテスト、マイクテスト、マイクテスト、マイクテスト。ただいまこの見ていただいている映像は BenQ トレボロ U のマイクを使って録音しております。音声の方いかがでしょうか。マイクテスト、マイクテスト、マイクテスト、マイクテスト。この映像の音声は BenQ トレボロ U のマイクを利用して音声を録音しております。音声の方いかがでしょうか。マイクテスト、マイクテスト。マイクからの距離は片手を伸ばしたら届くかどうかという距離ですね。この状態で普通に喋っている音声です。はい、いかがだったでしょうか。まあ、ものすごくですね、音質のいいマイクというわけではないんですけれども、はっきりとね、こちらの言ってることが聞き取りやすい音で伝わるマイクだと思います。で距離的にもですね、手が届くかどうかというぐらいの距離で自然に喋ってあれぐらいの音が取れますので、双方向の授業とかインターネット上でのね、会議ですね、ビデオ通話なんかにもですね、相手側にこちらの声聞き取りやすく伝えられるんじゃないかなと思います。でちなみにライブ学習モードで一つ操作をお伝えしておきたいことがあるんですが、ライブ学習モードの時にこのマイクがオンになるんですけれども、マイクを、ね、切りたい時ってありますよね。例えばビデオ会議中に突然お子さんが、ね、部屋に入ってきたとか、ちょっと、ね、席を離れないといけないというような時ですよね。でそういう時はこのプラスとマイナスボタン、これを一度に押してやると、このマイクのアイコン赤いランプがつきましたよね。でこれが今ミュート中ですよっていうことになります。で元に戻すのはまたね、同時押しです。はい、これで赤いランプが消えてミュートがオフ、マイクがオンになっております。はい、次にね、安心モードを紹介していきます。で安心モードっていうのは約70デシベルぐらいですね、耳に心地よくて聞こえやすい音量に自動調整してくれるモードになります。はい、で使い方ですけれども、このボタンですね、音声波形のマークのボタン、これを1秒長押しするとこの黒い丸ですね、この赤外センサーで自分との距離を測ってくれて、でその距離に応じてちょうどいい音量に調節してくれると。ちょっとね、やってみたいと思います。音量調節を始めます。で、距離を測ります。音量調節が完了しました。はい、というね、非常に簡単な操作でできるんですが、これがですね、スピーカーとの距離50センチから150センチまでの間で調整することができます。で、今ね、これ撮影している机の幅がちょうどね、180センチぐらいありますので、近い距離、それから離れた距離でどれぐらいね、音量調節が変わってるのかという実験をやってみましたので、その映像をね、ご覧いただきたいと思います。音量調節を始めます。音量調節が完了しました。そして、スイッチャーを切り替えます。よいしょ。はい、皆さんこんばんは。マイプラチャンネルのライブ配信、なおずば気ままにいい夜でございます。第123回ですね、0123と並んでおりますけれども、1週間、いかがお過ごしだったでしょうか。あのね、さすがに、南国四国といえども、まあ、ここは四国なんですけども寒いです。今日はもうめちゃめちゃ寒くて、今シーズン昨日からですね、足元にカメラで映ってないですけども、ヒーター、置いております。はい、で、まあ、ヒーター、ファンヒーター回ってますので、ちょっとね、雑音というか音がね、マイクに乗るかもしれませんけれども、まあ、ご容赦ください。音量調節を始めます。
音量調節が完了しました。はい、そして、スイッチャーを切り替えます。よいしょ。はい、皆さんこんばんは、マイプラチャンネルのライブ配信、なおずば気ままにいい夜でございます。第123回ですね。0123と並んでおりますけれども、1週間、いかがお過ごしだったでしょうか。あのね、さすがに、南国四国といえども、まあ、ここは四国なんですけども、寒いです。今日はもうめちゃめちゃ寒くて、今シーズン昨日からですね、足元に、カメラで映ってないですけどもヒーター、置いております。はい、はい、いかがだったでしょうか。ちょっとねこの映像では分かりにくいと思うんですけれども、実はしっかりとですねスピーカーとの距離によってスピーカーから出る音量変わっております。で、分かりやすいように先ほどの映像の編集画面ですね、これを見ていただきたいんですが、こちらなんですけれども、この辺りの音声波形が1回目の流したスピーカーからの音声ですね。そしてこの辺りが2回目のスピーカーから流した音声なんですが、波形の高さ全然違いますよね。距離の離れた2回目の方が音が大きくなっているのが分かると思います。はい、でこのね安心モードなんですけれども、実はですね最初、まあ、何か音楽とか流していて安心モードに押した瞬間ですね、音量が下がったんですよね。あれちょっと音小さいなって思ったんですよ。でおそらくね同じような体験をされる方が多いんじゃないかと思うんですが、実は僕らは知らず知らずのうちにかなり大きな音量で音を聞いているんですよね。でこのスピーカーで流してくれる安心モードの 70dB っていう音なんですけれども、これはですねお医者さんが子どもの聴力にちょうど良いと推奨する範囲の上限値らしいんですよ。で 70dB を超えるとですね、難聴とか聴力損傷、そういったリスクが徐々に高まるそうです。で確かね最近だったと思うんですけれども、 WHO が安全音量基準というのを出していたと思うんですけれども、 85dB 以上の音を8時間以上聞き続けないようにという定義をされていたと思います。 85dB というとね、調べたところ救急車とかのサイレンの音ぐらいらしいんですよね。で、あんなに大きな音聞いてないよと思われるかもしれません。僕もそうなんですけれども、実際にこれで安心モードスイッチオンすると、あれ音ちっちゃいってなるんですよね。で、おそらくね僕らは大人の場合だと、まあ、ビデオ会議ですよね。それからお子さんの場合だと遠隔授業になると思いますが、先生とか相手の言っていることをよく聞き取ろうとするがためにどうもボリュームを上げ気味にしてしまうんですよね。で、ちょっとずつちょっとずつ聞こえない、もうちょっと上げよう、聞こえない、もうちょっと上げようっていうふうにやっていくうちに、だんだんとそのボリュームに慣れてきて、かなり大きな音で聞いているにもかかわらずそれが普通になってしまっていると。これね結構危険なことなんですよね。で、特に成長期の小さいお子さんですね、そういったお子さんが今コロナでね遠隔授業を受けたりする機会が増えてると思いますけれども、タブレットとかパソコンとかを使って先生のね言ってることを聞こうとするときに、どうしてもね大きな音にして大きな音を聞き続けるということが起こっていると思います。で、そういったねお子さんにこそねこういうスピーカー非常にねいいんじゃないかなと思います。まあ大人の僕らもですね耳は大切にしないといけないのはもちろんなので、このね安心モードかなりね自分の身を守るという点でもねおすすめなんじゃないかなと思います。はい、ここまでがねこのスピーカーの最大の特徴なんですけれども、あと2つほどねちょっと機能を紹介しておきます。1つ目がですね音声コントロールです。これね音声でコントロールすることができます。はい、ちょっとねやってみたいと思いますけれども、音声モードのね切り替えボタン、これを1秒長押しすると、音声コントロールをオンにしました、はいと言ってくれて、ここにね緑色の LED が点灯します。で、この状態だと音声コントロールが可能になります。で、音声コントロールするときはですね、音符ちゃんと呼びかけてください。あ、今反応しましたね。音符ちゃん、動画学習モードに切り替えて、はい、というような使い方もできます。はい、ということでね、ここまでトレボロ U の機能をね紹介してきたんですが、このねスピーカーあまりにもね多機能すぎて、ちょっとね動画が長くなりすぎてしまいました。で、この後ねおすすめの使い方とかですね紹介していきたいと思っていたんですけれども、動画が長くなりすぎてしまったので前編後編にね分けたいと思います。で、まだね機能紹介あと1個だけあったんですけれども、その1個というのはね
僕の、まあ、耳の事情による、ね、特別な使い方に関わってくる機能ですので、その1個は、ね、後編に入れて紹介しつつですね、本来の目的は語学学習用のスピーカーなんですけれども、僕が、ね、実際に試してみて、あ、この使い方いいなというのを1つ見つけましたので、そちらを、ね、後編の動画で紹介したいと思います。ぜひ、ね、後編動画そちらもご覧いただけたらと思います。この動画が参考になった、面白かったという方は高評価、チャンネル登録、そしてベルのマークをポチッとしていただけると嬉しいです。それではまた後編でお会いしましょう。